79年 KZ650。 残念ながら日の丸カラーなんですけども、ラインが違う、カスタムペイント。2600オリジナルマイル、2689オリジナルマイル、ほぼ新品。ゴムも下手ってな。でもタイヤはね、さすがに変えてるはず。うん。それ以外は、ペイントと、タイヤ？それ以外はオリジナル？そろそろ増し染みが必要。ちょっとオイルにじみがあります。気持ち。この気持ち。非常に綺麗な車両。タンクだけキーが違います。このちっちゃいの。まあ写真あるからいいか。で、ニュージャージーから来てるね。で、オン。で、光ってるの見えるかな？見える？はい。で、もちろんハザード。ちっちゃいチカチカしてるね。で、本が元気ない。で、あと、ハイ、ロー。うちのハイローつかないね。はい、ローはつくけど、インジケーターがつかない。で、こんなもんか。で、クラッチ握らないと、スタートしないから。